ガルパピコ。はい、ダルトク。はい、どうも、パルでございます。というわけでね、本日はお久しぶりのバンドリ開封の方にやらんバンドリ開封の方をやらせていただきましょう。今回開封するものがこちら。はい、バンドリガルパピコ、つなげてアクリルスタンドをこちらの方をね、各バンド一つずつ買ってまいりましたので開封していきたいと思います。とつまり合計5つですね。誰がこんな風に積み上げたの。はい、それぞれポピッパ、ロゼリア、アフグロ、パスパレ、ハロハピと、あえて各バンド一つずつ購入してまいりましたのは、まあ僕ほどね、こういう開封動画を撮りまくっている人にとってはもう、各バンド一つずつでもね、それぞれの推しを当てることなんてもう造作もないんすよ。ちなみにそれぞれの推しがポピッパはオタエ、ロゼリアがリンリン、アフグロがツグ、パスパレがアヤちゃん、ハロハピがカノちゃん先輩、という風になっております。まあ現実問題当たるわけないけど、とりあえず開封の方に移らせていただきたいと思います。はい、まず先陣を切りますわ。ポピパ、ポピパでは誰が当たるか、じゃあ見ていきましょうか。よいしょ、3日はいと、おー、アリサ来ました。いや、ちょっとこの表情いいな最高可愛いかよ。とりあえず開けていきましょう。はい、甘辛パーソナリティ1がアリサですね。いやー、のっけから推しを当てられないってやつね。あんだけ豪語しといてもう動画的内容終わりっすよこれいやー、でもね、アリサ本当に好きなんでね、いやってか素晴らしいなこれ誰だこれ考えた人、天才かよ。まあでもね、本当にみんな大好きなんでね、アリさん本当に嬉しいです。ありがとうございます。で、今回つなげてということで、こういう風にね、なんかパズルのピースみたいになってるんですよね、台座が。とりあえず次のやつ開けてみてね、つなげてみますか。はい、続いてはロゼリアですね。2つ目見ていきましょうか。よいしょよいしょ。はい、じゃあいきますよ。3、2、1はいと、え、ちょ、ごめんいや、ちょっとごめん、ほら、ほんとネタじゃない方いや、あのね、さっきのポピパの時点でこのさ、白い髪があるのはもう分かってたんだけど、手探りの時点でね、うん、だからね、それを回避してね、これ次のやつも取んなきゃなと思ってたんだよ。うん、で、ちゃんと回避したつもりなんだよ。なんか掴んでたねいや、ちょっとまあ気を取り直してね、気を取り直していかせていただきます。2つ目、ロゼリア誰が当たったのか。3、2、1はいと、おー、リサネですね。リサネ来てくれました、元気いっぱいいや、ほんとさ、リサネの笑顔見てると本当に安心するよね。いや、この人になったらなんか全てを任せてもいいかなみたいなね。はい、というわけで開けていきましょう。はい、慈愛の女神、今井リサですね。いや、リサネ本当に可愛いよねプーさんの推しでございます。ありがとうございますでね、ちょっと最近ね、このアリサとリサネのちょっとね、絡みっていうか、めっちゃ好きなの。なんかこのね、あのガルパでのね、ちょっとストーリーとか見てね、このカルミめちゃくちゃ好きだなということで、とりあえずね、2つ目当たったということで繋げてみましょう。あ、結構スカスカなのね、これ。はい、繋げておいてみるとこんな感じになりますね。いや、これさ、25人全員揃った時マジですごくね。まあ揃えたい場合はね、 Amazon とかでまとめ買いしちゃった方がいいと思うんですけど、これ今回逆に各バンドごとに1つずつ購入してよかったなって思うな、これは。うん、あとこれに3つ繋げられるってことでしょ。いや、高まる。というわけで2つ目はリサネが当たりましたと。はい、3つ目はアフグロです。見ていきましょう。これあれだな、むしろ推し当てられるのかどうかって話だよなはい、じゃあ今度こそね、ちゃんと中のキャラだけ持って、はい、持ちました。はい、じゃあ行っていきましょう。3、2、1はいと、おー、来ましたと思えいや、元気いっぱいで力強いな、本当にかっけーいや、こんなお姉ちゃん欲しいさ。はい、豚骨醤油姉御肌、宇田川ともえですね。いや、本当にね、あこちゃんが羨ましいよこんな素敵なお姉ちゃんいる、あこちゃん本当に羨ましいっすよマジでかっこいいもんね生き様というか、こんなお姉ちゃんいたらそりゃみんな憧れますよ、本当にいや、妹思いでね、ちょっと時には可愛い一面もあるね、かっこいいと思い当たりました。そして3つつなげるとこんな感じですね。いや、いいな、これ。いや、これ、どんどん増えていくのすげえ素晴らしくない？はい、4つ目、パスパレですね。パスパレであやちゃん当てることができるのか。いや、まあ、よくよく考えたら各番のことに確率5分の1だもんな、もう。ね。現実的に考えて無理だろってね。はい、じゃあ見ていきましょう、3、2、1。はいと。起きました、ヤマトモヤ、ヤマトモヤでございます。上から読んでも下から読んでもヤマトモヤ、めっちゃ可愛いですはい、マヤちゃんですね、来てくれましたと。これちょっと
表情素晴らしすぎたってね振り回されてる感がすごい。はい、じゃあ開けていきましょう。はい、荒れ狂う機材オタク大和まやでございますと、矢田さんの推しでございますといやね、ほんとまやちゃんに関してはね、もうメガネあってもなくても超絶可愛い、好き。でもどっちかっていうと僕はメガネありの方がいいかな。ちょっとすごい個人的趣味になっちゃうんだけど、やっぱりメガネっ子っていうのは、ね、一つのキャラとしてやっぱり僕なんか好きなジャンルって言えば好きなジャンルなのかな。うん、まあおめえの趣味思考なんか興味ねえよってね。はい、というわけで4つ目パスパリはまやちゃんが当たりました。ありがとうございます。そして4つつなげるとこんな感じと、賑やかですね。はい、じゃあ最後5つ目ハロハピですね。本当に推し当たんねえないやもうこれ逆にもう全て推し当たらないパティン、うん、ありあり、全然ありはい、じゃあ5つ目見ていきましょう。さあ3、2、1、ハイトハイトハイト、おおまさかのここでミッシェル。はい、熊の中の常識人ミッシェル。はい、奥さん美咲ですね。もうさ、なんだろう、このアリサとねマヤちゃんもね結構は振り回されてる感あるなと思ったけど、こっち振り回され方が他の追随を許さねえ。これからもねブンブン振り回されながらねハロアピで楽しくやってもらいたいもんですね。というわけで最後5つ目はミッシェル、美咲ちゃんが当たりましたと。結果発表ゼロ。まあ、グッズとしてはねめちゃくちゃこれ素晴らしいと思ったんでね、ちょっと動画外とかで個人で買っちゃうかもしれないですこれはあ、ちなみにあのガルパピコでのあの2つなあったじゃないですか、あれ僕自身ね全部覚えているわけではなく、一つ一つ調べながら言ってたっていうところは内緒だぞ。